はい、どうも皆さん、こんにちは。本日もモンスターハンターライドの世界にやってまいりました。で、今日なんだけど、インサイドって皆さん知ってますか？まあそういったメディアがあるわけなんですが、そのインサイドさんがなんとね、モンハンライズに登場してほしいモンスターはっていうアンケートを昔取られていたんですよ。そしてそのアンケート結果がこの度出たので、今日はね、そちらについて取り上げていければなと思っております。内容がね、なかなか面白かったです。皆さんは何のモンスターが1位だと思いますか？もしよろしければ、そこも踏まえていろいろコメントしていただければ幸いですね。例えば、このモンスターはさすがにねえだろとか、いやいやいや、このモンスターが1番だよとか、このモンスター個人的に追加してくれたら嬉しいなとか、そういったところも踏まえて、ぜひ皆さんで議論を交わしましょう。っていうことで早速内容に入っていきましょうか。さあさあさあ、内容に入っていきたいわけなんですが、もし初見さんいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからもモンハンの動画を見ていただければ幸いです。ぜひよろしくお願いいたします。っていうことで、早速内容に入っていきたいわけなんですが、まずですね、5位、超巨大な姿がインパクト大、ラオシャンロン。動画のコメント欄とかでも最近ですね、ちらほらラオシャンロンっていう文言が出てくるんですが、あー、やっぱりラオシャンロンって人気なんだ。確かにね、以前の動画でも取り上げたんですが、本作は未だに超巨大モンスターが実装されてないんですよ。超巨大モンスターっていうのはラオシャンロンだったりとか、シェンガオレンだったりとか、ジェンモーランだったりとか、そういった特殊系のモンスターが該当するわけなんだけど、本作は未だに実装されてないということで、当時はラオシャンロンってさ、めちゃくちゃ作業ゲーって言われてたんだけど、やっぱり恋しくなるもんなんかな。僕もですね、昔は、うわ、ラオシャンロンかよ、やめてくれよ。このクエストもういいよ、一度やったら飽きるよ。って言ってたんだけど、今思うとめちゃくちゃ恋しいね。もう一度戦いたいわ。皆さんはどうですか？ラオシャンロンさ、いなくなってから気づくよね。その大切さに。当時はめんどくさかったけど、今思うとね、やりごたえあったわ。そう思うと、この5位っていう順位、結構妥当じゃないかなと思ってますね。ちなみに、100種類以上のモンスターの中で5位だから、かなり上位ですよ。このことから、たくさんの方が、このラオシャンロン登場を待望してるっていうことがわかるかと思います。いやーけどやっぱりさ、みんな考えることって大体同じなんだね。俺もさ、トップ5ぐらいには入るわ、ラオシャンロン。ただ3位とか2位とか1位かって言われるとそういったわけではないから、結構ねこの5位っていう順位妥当だと思いますよ。で、投票数なんだけど75票みたいです。理由に関してはここに記載がありますね。超大型モンスターと戦いたい、なかなか戦う機会がないので戦いたい。おー、この気持ちはめっちゃわかるわ。ライズにはまだ存在しない超巨大なモンスターとの戦いを熱望するコメントが見受けられました。そうなんだよ。今までのシリーズだとなんだかんだ言って超巨大モンスターって実装されていたんですよ。ただまだ今作では実装されてないんですよね。逆に言うとポテンシャルがあると思うんですよ。ポテンシャルっていうのは具体的にアップデートのポテンシャルっていうことですね。なのでやっぱりね、 G 相当の作品が出るまでに何かしらの超巨大モンスターが出るんじゃないかな。逆に出ないってあるんかな、どうなんだろう。まあいいや。まあそういったところで5位はラオシャンロンでした。ラオシャンロンに投票された方のコメント一部抜粋ということで、超巨大モンスターの元祖だから、新しいシステム、新しいグラフィックで見たい、巨体に勝利する醍醐味を味わいたい、みんなで集まって討伐した思い出が蘇る。あー、やっぱねー、これだよなー。わかるわ、この気持ち。みんなどうよ。俺はすげーわかるわ。で、次4位、シリーズ初かつ唯一の種族分類不明モンスター、ゴアマガラ。おお、なんかこう書くとさ、めちゃくちゃかっこいいな。はいはいはい。ってことで、まあ、ゴアちゃんがね、4位に入ってますと、モンスターハンター4の看板モンスターですね。で、投票数なんだけど、83票。っていうことで、5位のラオシャンロンと発表差か。まあまあまあ、妥当ではないかなと思ってます。ではでは、そのゴアマガラなんだけど、どういった特徴があるのかっていうところですね。恐竜ウイルスって皆さん覚えてますか？どうなんだろう。そもそもね、モンスターハンター4自体知らないとか、そもそもゴアマガラがモンスターハンター4で初めて登場したっていうこと、この動画で知ったぜっていう方結構多いのかな？どうなんだろうか。言ってもね、モンスターハンター4っていうのは、2013年の、何月ぐらいだっけ？確か9月ぐらいに出た記憶があるんですよ。ですので、今からちょうど8年前か。あー、けど8年も経つとさすがにやってない人も結構いるのかな？え、だってさ、今20歳の人だと、当時12歳っていうことでしょ。あー、だからそう考えると結構厳しいのかもしれないな。もしかすると半分ぐらいの方がモンスターハンター4をやったことないんじゃないかなと思いますが、いかがでしょうか。もしよろしければそれも踏まえてコメントいただければ幸いですね。よろしくお願いします。っていうかさ、みんなが初めてやったモンスターハンターって、どのシリーズなんだろう。やっぱり、
モンスターハンタークロスとかが多いのかな。あ、クロス、ダブルクロスとか、多分そこら辺の世代が多いんじゃないかなと思っているんですが、いかがでしょうか。で、このゴアマガラに投票された方のコメント一部抜粋ということで、かっこいいから、百竜夜行にゴアマガラと共に恐竜化が実装されてより楽しく、難度が上がるから。ああ、なるほどね。けどさ、恐竜化はね、多分実装は難しいと思うんだけど、ただね、〇〇化っていうのは、実装される可能性がありますよ。そこについて語ってる動画は別途投稿してるから、もしよろしければそちらの動画も見ていただければ幸いです。よろしくお願いいたします。多分数日前の動画で語ってるんじゃないかな。装備がかっこよくて好きだから、なるほどね、なんか中肉臭いな。キングオブモンスター。おー、かっこいいね。で、3位。存在そのものが伝説、ミラボリアス。お前かっこよすぎだろ。存在そのものが伝説って、えぐいな。このパワーワード。ってことで、このミラボリアスちゃん。ストーリーズ2でも出てきましたね。いやー、ミラボリアスいいね。さすが近畿モンスターですよ。投票数は84票。っていうことで、ゴアマグラとはかなり僅差だったんですね。へえ、なかなか意外やな。ミラボリアスはもっと人気あるイメージがあったんだけど、なるほどなるほど。で、コメントではやっぱりね、強いからっていう意見が大きいみたいですね。なるほどなるほど。やっぱりね、この声っていうのがやっぱりでかいよね。とにかくやっぱ強いモンスターと戦いたいっていう、そういったニーズっていうのがやっぱりね、モンスターハンターファンから多いから。なおかつモンスターハンターライズっていうのは、今作はどちらかというとライト層向けってわけではないと思うんですが、万人受けするゲームに作られてると思うんですよ。まあ、要するに今作から初めてやる方でも楽しめるような難易度であったりとか、世界観だったりとか、そういったものを作られてるわけなんだけど、逆に言うとベテランからしてみたらちょっとね、ボリュームが物足りないとか、モンスターが若干弱すぎるとか、そういった声がちらほら上がってたわけなんですよね。だからこそミラボリアス出てほしいっていう、まあそういった意見が多いんじゃないかなと思ってます。あー、けどやっぱりね、一部抜粋って書かれてるんだけど、まあ最強だからとか、とてつもなく強いからとか、真のラスボスにふさわしいからとか、まあそういった意見が結構ありますね。いやー、けどやっぱりそうだよな。モンハンの歴代の裏ボスのミラボリアス、はい、やっぱりね、裏ボスっていう認識が強いですよね。いや、イベクエで出てくれないかな、ミラボリアス。どうなんだろう。出てくれたら超嬉しいんだけどね。いや、間違いなくさ、モンスターハンターライズにミラボリアス実装されたらめちゃくちゃ盛り上がるよ。一時的にモンスターハンターライズから離れていたユーザーも絶対戻ってくると思うから、これはね、本当に実装してほしいと思いました。はい、まあとりあえずこれが3位ですと。じゃあ次2位やな。あらゆる生物を捕食するイビル城。おー、なんかすごいな。これだけ見ると。で、まあ、イビル城に関しては、まあ、海外の噂とかでは、内部データが存在するんじゃないかとか、今開発段階だからとか、なんかそういった話が出回ってるわけなんですけど、まだ公式からは、特段情報は出てない状況ですね。まあ、秋とか冬に実装されるんじゃないかっていうことが言われてるわけなんですが、このイビル城。どうなるかはわかりません。ただ、イビル城はね、どれだけ早くても多分冬ぐらいになるんじゃないかな。秋に実装っていうのはないんじゃないかな。どうなんだろう。まあ、ちょっとそこについてはわからないんですが。まあまあまあ、このイビルジョーさん、見てもらったらわかる通り、めちゃくちゃ人気なんですよ。なんとね、投票数は111票。3桁の大台に乗りましたと。このことからわかる通り、本当にね、このイビルジョーというモンスター人気なんですよね。逆に、これ出さない理由ってないと思うんですよ。本当にね、イビルジョーは出さない理由がないと思うから。なおかつ、イビルジョーといえばここに書いてある通り乱入なんですよ。なので、クエスト自体も盛り上がると思うし、絶対にやりごたえがあると思うんですよ。なので、そういった意味でもね、このイビルジョー実装していただければ本当嬉しいなと思いました。また、ラージャンはいるのに、イビルジョーがいないのは違和感がある。あー、なるほどね。ラージャン、バゼルギウスはいるのだから必要と。3匹が揃わない現状を寂しく感じるハンターも。なるほどなるほど。なんかこれさ、本当にね、言いたいことめっちゃわかるわ。わかりすぎて困るわ。皆さんはどう思いますか？いや本当にね、これわかりすぎて困るよな。で、ここからはイビルジョーに投票された方のコメント抜粋ということで、乱入による理不尽な暴力と難度が欲しいと。本作でも暴れっぷりを見せてほしい。凶暴なだけあって倒しがいがある。なるほどなるほど。ラージャン、バゼルといたらジョーがいないとダメ。あー、だよなー。ストーリーズ2ではラージャン、バゼル、ジョー、3体とも揃ってるんですよ。ただ一方で、ライズでは、バゼルは途中で参加してきたわけなんだけど、ジョーはまだ出てないんですよね。いやーけどさ、そう考えるとやっぱり、イビルジョーって出そうな感じもしますよね。まあどうなるかっていうのは結局ね、公式しかわからないんですが、やっぱり期待してしまうよなー、こう見てみると。ね。ライズでも恐怖を味わいたいってどういうことやね。まあ言いたいことはわかるけどさ。
で、次1位。和風な雰囲気が相性抜群、甘つまが土。ですよねー。もうこれはね、多分、満場一致ってわけではないと思うんですが、95% ぐらいの人がこう答えるんじゃないかな。俺もそう思うわ。甘妻が土。なんと投票数184票ってめっちゃ多いな。とんでもない数やな。うげえ。逆にそれだけ人気ってことか。けどさ、もし今作に裏ボスが存在するんだとすると、やっぱりね、ミラボリアスという甘妻が土って感じがするよね。ミラボリアスはね、なんか違う感じがするんだよな。まあ、裏ボスっていう位置づけだから、まあ、ストーリーとか絡んでこないから、そういった意味だとミラボリアスでもいいとは思うんだけど、甘妻が土の方が、やっぱり今作は妥当じゃないかなと思ってしまいます。やっぱりね、和風テイストっていうのがでかいよね。あとは雷神と風神と似てるじゃないですか。骨格がめちゃくちゃ似てるから、出てきても違和感ないんですよ。下手したら、メインストーリーに絡んできてもおかしくないモンスターだと思ってるんですよ。まあそういった背景から、やっぱりね、モンスターハンターライズに出てきてくれたら嬉しいモンスター1位なのかな。まあこれに関しては予想通りじゃ予想通りではありますよね。はいはいはい。まあとりあえずそんな感じか。そして投票された方のコメント一部抜粋ということで、どういった意見が上がっているのかっていうところなんだけど、まずですね、和風の雰囲気にマッチしていると。和風テイストといえば甘妻が土、モンスターハンターポータブルサードをやり込んでいたから演出がいいから見てみたい、ライズの世界観の雰囲気に合いそうだから。なるほどね。まあすべてね、言いたいことはめっちゃわかるわ。はいはいはい。けどやっぱりさ、ここにも記載がある通り、ライズの作風にしっかりとマッチしてるから、このね、甘妻ちゃんはイベクエでも何でもいいから、ぜひね、 G 相当の作品が出るまでに出てくれたら嬉しいなと思ってます。けどアマツってどうなんだろうな、結局のところ。けどさ、海外の噂とかでも全く聞かないから、アマツはやっぱり難しいのかな、どうなんだろう。イビルジョーとかさ、出るんじゃないかっていう噂は立ってるけど、アマツに関してはね、残念ながら未だに噂の一つも立ってないから、結局ね、希望でしかないのかなと思ってます。ただね、唐突に出る可能性もあるから何とも言えないところですが、どうなんだろう、アマツは。まあ正直ね、ここに関しては何とも言えないところなんですが、まあこれだけね、ファンが期待してるわけだから、カプコンさんが気を利かせてくれて、何かしらのコラボか、それとも裏ボスとして実装してくれる可能性もあると思うので、そこに期待しておきましょう。もはや期待するしかないですよ。はい、ということで今日の動画この辺りで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録を済んでない方がもしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。ぜひよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。じゃあね。